山本です。当チャンネルさんは富山県にまつわるいろんな動画を上げてて、ひろしさんとかのパロディ系の動画もたまに上げてるんですけど、今回そのパロディシリーズとして、ゴシップといえばこの人、井上公造さんのモノマネをされている井上小公造さんの、パロディとして、地元民目線から、富山県民についてちょっと喋っていこうと思います。まあ、この他にも、富山県民にまつわる情報があれば、また何でも、コメント欄の方でまたよろしくお願いします。それではいきます。あのですね、リポーターの井上小公でございます。今日もですね、すごいニュース持ってきましたよ。実は、富山県民は、蜃気楼は結構有名ですけど、地元民でも見たことないって人結構多いみたいです。あとこれ絶対に笑いくださいね。実は富山県民は歌の1代目2代目って数えるの方言って気づいてない人多いらしいです。あとですね、富山県民にスティーブ起きろって言うと、わーすっごいやって返してくれる人多いみたいです。あとですね、富山県民は大阪屋のコロッケを見すぎてて、コロッケは20円が普通と思っている人が結構いるみたいです。あとこれ絶対に言わないでくださいね。実は富山県民は石川県もライバル視しつつも、内心金沢に憧れてる人多いみたいです。あとですね、富山県民はハッピータイムをよく録画してるんですけど、消すタイミングがいまいち分かってないみたいです。あとこれ絶対に言わないでくださいね。実は富山県民は地元民からしても県民賞柴田理恵さんちょっと出過ぎじゃないかって思ってる人多いみたいです。あとですね、実は富山県民はどれだけ晴れてるかどうかっていうのを立山の見え方で判断してる人多いみたいです。あとですね、実は富山県民は雪が降っても喜んでるのはほとんど子供だけらしいです。あとこれ絶対に言わないでくださいね。実は富山県民は家族に内緒でパチンコに行ってる人結構多いらしいです。あとこれ最後なんですけど、実は富山県民は浅野山が買った日のビールはいつもよりうまく感じるらしいです。